はいどうも、ケイキュウです。今日はですね、桃太郎伝説外伝、浦島編やっていきましょう。で、今はですね、まあ、カムロを操作して、金太郎をね、探すところです。はい。で、浦島はね、どうなってるかというと、浦島は岩のね、下敷きに今なってます。はい。まあ、寝てるんですかね。は、いかんっつって。急いで帰らねばっつってね、うん。そのパターンかもしれん。さあ、行こう。では、進んでいきます。まあ、段はね、軽く上げました。はい。行きましょう。まあ、この辺はさ、全然稼げないですよ。こんな感じでね。稼げないんですが、術を使ってね、ここ。まあ、次、この洞窟行くんですが、ここがね、結構稼げるんですよね。で、浦島上げた時も、ここで上げました。もう次のね、ストーリーをぶっ飛ばしてね。もうここで上げてました。はい。まあ全体の術使ってね、ちょっとサクサクいこうかなと思います。ちょっと次のレベルアップだけちょっと見とこうかな。あ、56っすね。あ、いいですね、いいですね。全然術とかもガンガン使っていけますね。で、こいつは回復持ってないんですよね。まあただ、レベルがいい感じ上がるので、一応アイテム持ってきたんですが、はい、それじゃあね、行きましょう。道とか覚えてないんでね。このね、コウモリがむちゃくちゃ稼げるんですよ、こいつが。あー、逃げてきましたね。一体は逃げた。こいつがね、いい金持ってるので、しかもまあ弱いんですが、これで75ですからね。で、活性で、まあいい装備、ってかね、装備整えて、まあ、サクサクね、戦っていくって感じかな。よし、オッケー。8段になりました。攻撃2、守備4。で、封印の術ですね。技の数3で全ての敵の術を封じます。こっちに1つありますね。ここそんないいやつなかったと思うんですけどね、宝。もうこの外伝の、まあ、浦島、まあ、一通りね、やったことあるんですが、まあ、久しぶりですからね。そこの辺覚えてないけど、確かそんな良くなかったと思うんですけどね。ああ、おにぎりか。まあ、いらないですね。はい、いりません。ちょっと次まで見ますね。309か。結構長いですね。あ、ここにもあるじゃん、宝。あー、サンゴか。ちょっと待てよ。まあ、今、金もあるんで、まあ、いらないっちゃいらないですけどね。きびだんご1つ使っとこうかな。で、取っとこうかな。はい。では、行きましょう。あとは、まあ、奥に進むだけですね。これはね、倒したい。こいつはもう弱いですし、結構金持ってますしね。ちょっと金稼いでおきたいんでね。あ、おた。はい、話しかけます。ほら、金太郎だ。何？浦島が岩の下敷きに？そいつは急がなきゃ。あいつ、体弱いからな。よし、行くぞ。はい、これでね、金太郎が仲間に入りました。よし。金太郎来ましたね。金太郎来て、ちょ、金太郎の強さ、行きましょうか。金太郎の強さはね、こんな感じ、今。装備とかね、してないので、金太郎ね。はい。あ、まさかりだけ装備してね。まさかり担いだ金太郎ね。はい、って感じですね。では、行きましょうかね。あ、あとね、これね、仲間増えると、道具、まだ持てるので、これでプラスで6個持てます。金太郎攻撃。攻撃力19やったね。19か。うん、8ポイントのダメージか。OK。はい。じゃあ、ここは術でサクッとやっちゃいます。さあ、倒して。はい、金太郎のね、レベルアップ。はい、おにぎりを見つけた。
こんな感じですね。あの道具増えますんで、はい、持てるようになりました。どうすかな。もう脱出してもう行こうかな。金太郎のね、ダンも上げたいんですが、まあ合流してからでいいですかね。よし、4段3、4、結構上がるね。なかなか優秀じゃないですか、金太郎ね。さあ敵が来た。よし、村ついたのでちょっと休んでから行こう。みんな金太郎が来たぞ、これで安心だ。はい、じゃあ進みます。装備、まあ装備はいいかな。よし、じゃあ進みます。次の村でね、いい装備売ってるんですよね。そこでちょっと買いたいよね。その時、金太郎が叫んだ。オラの村で勝手な真似は許さねえ。こうしてくれる。えい。金太郎、強すぎるやろ。はい、そして足柄山、着きました。ここに浦島いるので。浦島、大丈夫か？寝てんじゃねえか？さあ、ここですね。ちょっと見えないですけどね、ここにいます。金太郎が岩の下敷きになっている浦島を見つけた。浦島、待ってろよ。そんな岩っころ、オラが吹っ飛ばしてやるの。岩から生まれた浦島太郎。カムロさん、金太郎さん。カムロさん、実はカムロさんに謝らなければならないと。待っている間、以上だけもう戻ってこないと思ってしまったんです。こんな僕を許してください。何言ってんだい浦島さん。浦島さんはおいらの命の恩人じゃねえか。水臭いこと言うなよ。よし、おいらおとうのたぬき大王を説得してみるよ。浦島さん、金太郎さん、どうか一緒に謎解き山へ行ってください。浦島と金太郎はにっこり微笑んだ。ここに浦島、金太郎、カムロナヌキの3人が揃った。3人パーティーですね。貧乏神伝説と違ってね、ここからもう3人で行動できます。3人で砂掛けダヌキとやらを懲らしめてくるかな。よし、それじゃあね、行きましょう。浦島は、はい、これで OK ですね。で、一応今3人パーティーで、まあそれぞれの強さはこんな感じ。浦島がまあ攻撃50、53、翼28。で、金太郎まで弱いですね。まあカムロもね、まあ装備できないんでね、地道に上げていくしかないですね。まあ浦島が回復、まあ残り2人が攻撃みたいな感じですかね。さあ、いましたね。よく来たな、浦島。おいらは砂どころか岩をも落とす砂かけたぬきだ。よくもカムロナヌキ様をたぶらかしてくれたな。えい、ゆるさん、こうしてくれる。さあ、バトルですね。砂かけたぬきを襲ってきた。そうですね、術、まあ戦う戦うで術でかげろうを使ってもいいかもしれんな。まあ、浦島が強いですね。浦島回復するのもったいないぐらい強いからね。お、いいね。よし、じゃああとは攻撃だ。6のダメージ。やっぱ浦島は攻撃しないとダメですね。他が弱すぎる。まだ21か。結構いけるな。結構いけますね。さあ、ここが攻撃、攻撃、攻撃、戦う。さあ、浦島の連続攻撃、まだ終わらない。
浦島20ポイント受けた、金太郎19受けた、カムロム19受けた。お、倒しましたね。あぶねあぶね。さあ金太郎は5段になりました。よしよし、攻撃5上がりましたね。参った参った、 おいらの負けだ。浦島さんには降参だ。金太郎の村でもう二度と悪さはいたしません。どうか許してくださいな。いえ、そんな殺生な。金太郎の村でもう二度と悪さ、はい許します。じゃあはい、でこのね金太郎の村もまあめでたしめでたしと、でこれ無事ね解決ですね。で次のねまた村に向かいます。まあ一応話だけ聞いて今回終わりますかね。次の街でちょっと装備かな、金太郎はね整えたいですね。 BGM がね戻りましたね。はい、話しかけます。ありがとう浦島さん、この村はやっぱり村祭りが一番だ。でもスズメの宿の橋を越えた先の村がタヌキに襲われたそうだ。はい、次はね そこに行きます。やはり祭りは踊りが一番じゃな。汗をかいた女の子は色っぽくてええんじゃよ。うひゃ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 。はい、次行きましょう。さあ親分も話しかけとこうか一応ね。ザ・ブルーモンキーズ、どうすかな、マッシュのテーマでしょう。他のも聞いてみます。さあ祭りも祭りにしようかな。はい、これにしておきましょう。わしも踊りじゃ、まだまだ若い者には負けせんぞ。それダンシングダンシンググッキー。あー出てますね。はい、おならの村はスズメのお宿のそばにある橋を渡って北の方角にあるわよ。そこでもタヌキたちに苦しめられてるそうよ。まあ、次はそこの村まではねちょっとカットしておきます。なので次はそのおならの村ですね、到着したところから、やりたいなと思います。あとは OK かな。一応ここもはい、謎解き山ですね。まあ知らんテーマだけはやめてほしいの、最初に流したやつよね。急がないと村祭りが終わっちゃうわ。早く、かぼちゃの馬車に乗らなきゃ。あら、なんか変よね。もうちょっとね整えておきますね、いろいろとねちょっとやっておきます。まあ金太郎はちょっと弱すぎるからね。はい、村人助けるのじゃと。つい金太郎最強装備やったかな、おならの村にあったよね防具ね。はい、まあということで今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。